それのいつものこれしかついてないだけ2本分あるから、これ一番上。そいつの熱いのはどこに来るかは分かるじゃん。この辺だなって思う。いや、ここからこう寝かしてペタッと寝かしてそう斜めに45度ぐらい、それぐらいでいいよ。もうちょっと立ててもいいし、そこまでやらなくても今日は大丈夫だけど、まあ半分ぐらいまで入れる。ケトルとか、あれケトルじゃない、炊飯用のなんだっけ、あれだけど、それはでもここに火を飛ばしてやった方がいいから、こうやってそれについたらあれをまっすぐ直角。
れ外してこの中に、あ、その中入れちゃった。全部入れるの？全部入る？全部？持ってって焚き火の上。Send her my hardcover as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la溶けんな。よく考えたら。他にするのか。もう一回ちょっとガブ。トンを持ってくる。なんじゃない出来上がり。分からんけど。知らんけど。わからん。どうなんやろこれ皮ごと食べるんやろ。これ皮ごと。皮ごとか。知らんけど。はい。どうなんだよこれ。あ、熱いの？もうちょっとやな。焼きが。このお尻は美味しいわ。